リソン。はい、どうも、グラタでございます。本日はね、この選手、紹介していきたいと思います。なんか、日本にもやっと、パンダが来たらしいよ。名前は、リンリンと、シャンシャン。リンリン、シャン、シャンプシン、アムシャンシャン、アムシャンシャン、アムシャンプシン、アムシャンプシン、シャンシャン。謎の中国人演じてみましたはい、ということで切り替わりまして、リシャルリソンをね、紹介したいと思いますはい、ということでこの選手はね66万ぐらいで購入することができまして、身長181センチ、役割意識高い、守備意識高い、利き足右、スキルムーブ4、逆足5となっております。じゃあね、早速能力を見ていきましょう。はい、で能力なんですけども、そうですね、もうやっぱりもうこの時代になると、時代というかこの期間になるともうほぼ90後半、もうなんかもうずっと見慣れて何も言うことないんですけど、正直。はい、でやっぱ突出してるのは脱出速度とか決定力、まあシュート系がね突出してますし、まあ、ドリブルがねすごいしやすいかなとは思いますと。はい、という感じで選手特性なんですけども、彼ね身のこなし、ドリブル技術ということになってますと。はい、でですね、連携スタイルなんですけども、まあいろいろね、つけてみてはいました。で、まあシュートは別に上げなくていいかなと思ってまして、本当にパスドリブル。まあその部分を上げて上げるの方がいいかなと、個人的には思います。はい。なのでやっぱエンジンかな？エンジン使うとね、バランスも10アップして95ってなるので、もうドリブルもかなりしやすい選手になるのかなと、個人的には思いましたね。はい。という感じで、スカットなんですけども、ケニがね、ブラジル、とエバートンというところなので、ちょっと緑ケミは組みにくいかなって思う感じですと。まあ、フィルミノとね、あの緑ケミではあるので、まあ、そこを持ってる人はね、割とそこで緑ケミは組めるかなと思うんですけど、まあ、そこら辺がちょっとネックかなと思います。で、奥位置はね、まあ、前線で今回使ったんですけど、前線はもう必ず確実に強いなと思ったのと、まあ、もしかしたらね、あの守備を若干上げて中盤使ってももしかしたらいいかもしれないですね。はい、という感じで早速動画見ていきましょう。はい、ということで試合映像をね見ていきたいと思います。じゃあまずね操作性から見ていきたいと思います。はい、じゃあ操作性ですね。かなり軽く自由自在に、ボールを操れる操作性ということで、まあ、リシャルリソン選手ね、めちゃくちゃ自由にボールをもうコネコネしまくれるようなイメージですね。もうめっちゃねやりやすい、本当にやりやすい。一番最初にイコール入ったシーンあるじゃないですか。あれファーストタッチなんで、あれはね、ちょっと触れた瞬間にこれやれるぞっていう感じがしましたね。で、こういったね、ナツメグからの草ゴールもあったりとか、ちょっとね、俺ウィーケンに出てきたら嫌だなと思えるような選手かなと、かなり感じましたね。ちょっと俺が操ってて、ちょっと怖いというか強いなってめっちゃ思いました。多分ね、感覚的にね、ボディタイプとかね、いろいろ見たらね、サンチョと結構似てて、そう、サンチョと結構似てまして、能力が。だからね、プレミアのサンチョとか思って使ったら多分かなり強いんじゃないかなって思います。で、パスもね、うまいし、そう。んで、あの、ワンタッチのパス。まあ、こう打ったパスね。ほぼほぼ通りそうなところ。まあ、最終的にゴールキーパー取られたんやけど、めっちゃパスうまいし、まあ、パスもできる、シュートもできる、抜けもいい。うん。で、フィジカルもあるんでね、こういった競り合いも勝つ。めっちゃ強いな。単純にそう思いましたけどね、俺は。とにかく良かったです。はい。ということで、次は AI ですね。はい、AI です。縦横無尽に動き回る AI ということで、リシャルリソン選手はね、まあ、ハイハイっていうこともあるんですけど、ワグレとか、まあ、かなり自由自在に動き回ります。裏に抜けてくれたりとか、あとはね、単純に、もらいに結構来てくれたりとかします。あと単純に AI がめちゃくちゃいい。いい感じに抜けてくれるのよ。こういう感じに抜けてくれたりとか。AI はめちゃくちゃいいよね。もう俺が満足いってるだけかもしれないけど、いい位置に行ってくれんのよ。絶対にゴール前で。こういった形で抜け出して、まあいい位置に行って、最終的にはまた拾ってくれたりとか。
でこういう感じで裏に抜けて、まあ、スルーパス出したらいい感じに斜めに走ってくれてみたいな、まあ、最後らへんはちょっと取られちゃったんですけど、こういう感じに抜けてくれたりとか、リアリーソンがねこうやって縦横無尽に、こっちに来てくれると思いきや逆サイドに行くろうとしたらまたね走ってくれたりとか、うん、でパス戻してね、この癖癖相手取れへんって癖だ、このドリブルほんまにひどい、うん、この抜けも素晴らしいものがありましたね。でここ本当に見てほしいんですけど、これマジで見てほしい、前にひょって出ていくシュート、震えたよ俺マジで、あーこれは強い選手だと俺ああいう抜け、あの完璧なね、あのこうクロスからのゴールはね江藤ぐらいしか見たことなくて、うん、やっぱ強いなと思いましたね。はい、ということで良かった点ですね。自由自在のドリブル、ああ裏抜けの良さ、まあここですね、やっぱりドリブルは臭いし強い、ほんで AI も抜けが良さすぎてクロスはドンビシャに合わせるし、あーこいつマジやだわって俺切れるかもしれない相手にいたらって思えるようなちょっと強さを感じましたけどねやばいよな今の動き、この動きやばない、これシュシュッあー笑ったわ。はい、で、よかった点ですね。もう唯一、ほぼなかったけど何も悪いところ。スキル5ではない。苦肉の策です、これ。出すに出せなくてスキル5ではないぐらいですね。はい。はい、ということで比較していきたいと思います。66万円ぐらいですね。まあ、はい。66万ぐらい購入することできましてと。でね、能力はね、やっぱすごかったシンプルにすごかったと思います。はい、強かったっていう印象ですね。うん、強かった、何でもできた、なんか不満点がマジでなくて困ったね逆に、出すことは本当に、はい、っていう感じで一人目見ていきたいと思います。はい、一人目がですねサンチョ選手ですね。まあ、ちょっとポジションが違うんですけど前線使うことが多いと思うんで、紹介してみますと160万ぐらいですということですね。で、まあ、ボディタイプは一緒なんですよね、この選手。で、身長とかも一緒で、まあ、スキルと苦手な足が逆になってるっていう感じになってますと。はい。で、能力を見ていくとですね、割とやっぱ似てて、能力は。パス、シュート、まあ、ペース、まあ、ドリブル部分。まあ、ドリブル部分は若干こいつバランスが弱いっていうのはあるんですけど、もうエンジンつけてあげるとほぼほぼね、みんなマックスになってあんま変わらないと思うんで、サンチョと。まあ、そこら辺も変わらない。ほんで、フィジカルもね、リシャルリソンが高いっていうことを見てると、割とね、使用感ね、サンチョと似てると思います。うん、ちょっと使ったことはないんですけど、おそらくサンチョ並み強いレベルなんじゃないかなって俺は思ったりはしています。スキル4のサンチョみたいな。スキル4のサンチョな気がする、俺は。まあ、ちょっとエラシコとかに使ってゴリゴリ行く人はあれかもしれないですけど、まあ、それがなくてもめちゃくちゃ強かったんで俺はめっちゃ強いと思いますね。はい、ということでもう一人見ていきましょう。ムバッペ選手ですね。340万ぐらいとなっておりますと。で、能力見ていきましょう。で、能力なんですけども、まあ、ペース、まあ、シュート部分は一緒ぐらいか、ペース部分とドリブル部分が若干負けてるのかな。で、逆に、パス部分とかフィジカル部分がリシャルリソンは勝ってるかなっていう感じでございました。で、これもね、全く、さっきと一緒の通り、スキルと、5と4で、まあ、逆。うん。で、プラス、ボディタイプはユニークっていうのはあって、俺的にはね、ムバッペより、リシャルリソンの方が動きやすかったイメージはあるけれどね。なんか、こっちの方が、結構、大きくドリブルするようなイメージはありました。まあまあでもね、本当にムバッペとか、サンチョ、並みに使えるような選手かなとは思います。だから、ケミの部分でこんだけ下がってるのか、今の価格下がってるのかわかんないですけど、もう66万は、本当に安いと思う、俺は。安いレベルかなと、個人的には思いましたね。はい、という感じで最終評価していきたいと思います。はい、ということで、リシャル・リソン選手のね、最終評価していきたいと思います。はい。で、能力は、本当にパス、シュート、ドリブル。本当にしやすくて、ドリブル本当にしやすくて、癖があるというか、本当に気持ち悪い。本当に気持ち悪かったね。ほんで、反応めっちゃ良くて、AI の。それも高評価やし、不満点がマジなかったんよね。使ってる中では。はい、ということで、リシャル・リソン選手の最終評価星5つです。ということで、
やっぱ強かったね。めっちゃ強かった。ほんまに強かったと思います、リシャルリソン。なんかね、そんなにフューチャーされてないけど、俺使っていたらめちゃくちゃ強いよ。歴代のストライカーの中で本当にトップレベルに強いと思う。ぐらい強かったですね。本当にケミムーンかな。本当にケミがどう合わせるか、これがちゃんと合えばめちゃくちゃ強い選手なのかなって個人的には思いました。あとは人気選手の。はい。っていう感じで、この動画、もし参考になる高評価とチャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。じゃあまた次の動画でお会いしましょう。お疲れ様です。